ゴリニーゴリニー、もう世の中ってもう愚かなものばっかでさ、もう例えばこれ、映画を見た感想がつまんないの人、それはお前の見方がつまんないんだ、愚かしい。愛の鉛名残に、はい、次、男性アナウンサー、もうさ、テレビ局所属のタレントになっている女子アナは分かるけどさ、これ何なの、どういう存在意義があるの、マジで分かんないわ、愚かしい。愛の甘い名残に、はい、次、古舘一郎の報道ステーション、もうさ、もう薬害責任とか戦争責任とか言う前にさ、まず古舘一郎に仕事を与えたことをさ反省しろよな、愚かしい。愛の甘い名残に、はい、次、ハングリー精神がないっていう人、もう沈みかけた船でさ、もう衰弱して起き上がれない人に助かる欲がないっていうようなもんだよね、愚かしい。愛の甘い名残に、はい、次、美人の写真集、美人だけじゃなくてさ、もう今生きているブスも記録に残して、愚かしい。愛の甘い名残に、はい、次、坂本龍一のエレファンティズム、坂本龍一ね、もう音楽での成功がさ、もう人格とか思想とか考え方、もうそういう全部肯定された気になってさ、もう自分は優秀だみたいな、もうそういう気になってるのがさ、もう哀れだよね、もうスポットライトでさ罪深さを感じるよ、愚かしい。愛の甘い名残に、はい、次、村上春樹、村上龍、村上隆、もう嫌なやつの代表格がさ、それもそろって同じ名字って、もう全国の村上さんがかわいそうだよ、ほんと愚かしい。愛の名前名残に、はい、次、モテるでしょ、そんなことないですよ、もうさ、聞いてやるから、もうさっさとこんなモテ方をしましたって話せ。愛の甘い名残に、はい、次、服の代金、みんなきれいにさ、もうなんで何千円も何万円も出さなきゃいけないんだよ、雑巾に1万円も出すやついないだろ、愚かしい。愛の甘い名残に、はい、次、今年2007年の漢字、偽、もうさ、もう偽装してたのがさ、今年じゃなくて今年は偽装が暴かれた年だから、もう漢字一文字にするなら真実の真とかが妥当なんじゃないの、ここにさ、日本人の DNA に刻まれた拭い去ることのできないネクラさが現れちゃってるよね、愚かしい。愛の甘いなゴリニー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 。